願いします。よろしくお願いします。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 こんにちは。実はですね、なんと洋服の青山さんとコラボレーションすることになりました。私はリクルートスーツとか、なんかそういうカッチリした格好をなんか想像してたんで、だけどそのまあ、カチリとしたイメージではなくって、ちょっと高橋愛理さんらしく作っていただけたらということで、私らしいんですよね多分。ちそこの私が着てるワンピースも作ったもので、ワンピースなんですけど、こっちで着ることもできるし、こっちもできることも着ることもできるし、これを出してこのなんていうんですか、ボタンを外して着たりするとまた印象が違ったりする。であとはこのスリットがね、こっちは入ってないんですけど、こっちにスリットが入っていて、このスリットも見えたら恥ずかしいじゃないですか、なんかこう肌がね。だけどこのプリーツを入れることによってそこまで恥ずかしくない。でも2色こんな色になってます。これ私は今はこういう風に着てるんですよ。こういう風に着てるんですけど、それをこっちで着て出して着ていただくこともできるし、これを中に入れてこういうセットアップ感に入れてね、これセットアップみたいに着ていただいてもいいんですよ。こういう風にね、可愛いんですよ。こうなるとスリットがこっち側になるって感じで、割と身長が高い人も着ていただいて、まあ私は身長が低いの で高い人だとこういう感じになるっていうこともちゃんと見て作っているので、これに同色のジャケットを作ってます。でこれを着るとまたこうカッチリした感じになりますね。今は私は自分の靴、この白い靴と合わせてるんですけど、なんかこういうローファーとか合わせても可愛いですね。こういう風に合わせると締まります。だから靴だけでも印象が変わったりするのと、こういう風に着るのと裏返して着るのとは違うので、これとデニムとか合わせても可愛いと思います。デニムと T シャツとかで、デニムと T シャツとこういうコンバースとか、こういうコンバースとか合わせてでジャケット着ても可愛いと思うし、そう、中がこういう感じになってます。感じで着るとなんか仕事できるみたいな感じだね。こんな感じで着てもね。シャツを作ったんですけど、この中に着たりとかしてもいいんですけど、これ単体としてもまあ例えばデニムだったりとかで合わせても可愛いし、デニムのセットアップの中にこれを入れてあげるっていうのもなんかおしゃれでいいと思います。でこれプラスこの指がつくとこういう風になります。ちょっと同色だと見づらいかな、ピンクで見せたら見えるかな。形を見せるとなるとこういう風な形になってますね。でもちろんこの後ろでねこういう風に結んでもいいんですけど、これを前に持ってきてこう結んでもいいですし、だからこれ単体で使うこともできるんで、こういう風にちょっと小寒いとかあるでしょ、オフィスの中。なんかぐるぐる巻きとかも可愛かったよ。なんかどうやってやってたの、なんか忘れちゃったけど、こういう感じかな。あ、これもいいね。とにかく光用にもできるっていうこの襟はすごくおすすめです。これがねまた可愛いんですよ。このワンピースはどうしても作りたくて作ったんですけど、この真っ黒はあまり見えないか、実はここにもね一つポツッと
ボタンがついてて、これも何色にするかっていうのを悩んでゴールドにしました。この大きさとか。こっちの方がシルバーになってます。こっちがゴールドで、こっちがシルバー。的なワンピースです。で、こっちに関してはちょっと透けるので、中に何か着ていただいて、着ていただくと安心かもしれないです。でもなんか入れて、なんか逆に E シャツとか、これ下までボタンが取れるので、羽織として使っていただいてもいいですし、ワンピースでさらっと着てもいいし、このウエストをキュッと絞って。で、これをここに持ってきても可愛いんじゃないかなって思ってます、私は。ここに持ってきてもいいんじゃないって思ってます。他はいろいろ同じ生地なので、これが、うん、で別のベルトを巻いてもいいですし、こういう風にこういう風なサンプルもできて可愛いし、これブラックもあげてもブラックと茶色でソックス合わせても可愛いですし、なんかこういうなんかいかついもの持ってきても可愛くない？うん、なんかいっぱい持ってきたけどこんな感じですね。めっちゃ面白いじゃないですか、これとか。だからジャケットを黒とかでも合うと思うし、なんか持ってるものと合わせていただいてもいいですし、もちろんこうセットで着ていただくのもいいですし、こういうふうにバイカラーで遊んでいただいてもいいですし、なんかこうですね、楽しんでもらいたいです。なんかぜひ、まあ、分けちゃうじゃないか、プライベートと仕事って。だけどなんか仕事でも楽しくてもよくないっていう感じですね。でちょっとしたこのプリーツだったりとか、こっちでも着れるし、こっちでも着れるっていうアレンジがあったりするので、なんかちょっと細かいところをこだわってたりするので、ね、そこでほっこりしてくれたら嬉しいです。2月の28日から予約が開始されます。ぜひ皆さんチェックしてください。そして3月の29日から通常発売です。はい、なってます。ぜひ。はい、というわけで高橋愛でした。皆さんありがとうございました。ボーイフレンドができて泊まって、あーやばい、よくないって言ったら裏返せば違う国見えるから、だから大丈夫、朝帰りでも大丈夫だよ。